ヤトモンキー先生の日本語ポッドキャスト。こんにちは。始めます。突然ですが質問です。世界中にある M のマークで有名なハンバーガーチェーン。日本語でなんて言うか知ってる？マクドナルドって言います。じゃあ、そのマクドナルドの違う言い方は知ってる？マックです。ちなみに関西ではマクドって呼ばれたりします。マックフライポテトのようにマックという言葉が商品名に使われているので公式に認められている呼び名のようですね。日本では1971年に第1号店が銀座にできました。テレビでその当時の映像を見たことがあるけど、すごいにぎわい。路上でハンバーガーを食べるのがおしゃれでかっこいいと感じた人がたくさんいたんでしょうね。ここからはちょっと私の個人的な話になりますが、小学生の時にマックで誕生日会をしました。みんなの国ではマックで誕生日会できる？日本では今も誕生日会ができるお店があるそうです。友達とハンバーガーを食べながらおしゃべりをしたのはいい思い出です。ハンバーガーを作っているところも見学させてもらいました。子供の時はフィレオフィッシュをよく食べていました。白身魚のフライとタルタルソースの組み合わせ、最高です。大好き。今でも大好きです。中学生になってからはビッグマックにはまりました。よく食べてたなぁ。あのソース美味しいですよね。あと、朝だけのメニューが食べられる朝マック。ホットケーキとハッシュポテトも一時期よく食べてました。そして、日本のマックといえば、照り焼きマックバーガー。どうしてこんなに美味しいのって食べながら思っちゃうぐらい美味しい。食べたことがない人はぜひ食べてみてください。絶対に美味しいって思うはず。マックは世界中にあるので本当に助かります。私は外国に住んだり旅行したりしたことがたくさんあるんだけど、マックを見つけると嬉しくなります。マックがあれば食事には困らないと自分は思ってます。みんなはどう？でも最近のマックについて思うこともあります。どんどん高くなっていますよね。他のハンバーガー店より安いのが魅力の一つだったけど、今は他の店と変わらない。ハンバーガーの大きさも前より小さくなっている気がする。これなら他の店の方がいいかなって思って他の店のハンバーガーを食べることもあるんだけど、やっぱりマックが食べたくなる。悔しいけど皆さんもそうじゃないですか？限定バーガーが定期的に出るでしょ？あれがやばい。限定って聞くと食べたくなる。で、結局マックに行ってしまう。マックの作戦に綺麗に、しかも何度もハマってます。あと、マックの強みはハッピーセットですよね。いろいろなキャラクターとのコラボがあって大騒ぎになることが多いです。去年2025年はポケモンカードを求めて行列になったり、ルール違反をする人がいたりしましたよね。カードの配布はすぐに終了してしまい、ゲットできなかった子供たちがたくさんいました。やっぱりハッピーセットは子供優先にしてほしいです。子供の時にワクワクして手に入れたものって大人になっても忘れないし、特別なものになるので、こんなことになるなら他のキャラクターとコラボしないで昔みたいにマックのキャラのおもちゃにしてほしい。メインキャラクターであるドナルドや
ハンバーグラー、グリマスなど魅力的なキャラクターもいるんだし。ちなみにドナルドの英語名はロナルドなんだって。日本人が発音しやすいように日本ではドナルドにしたんだって。あと、個人的にはビッグマックポリスの復活を希望。子供向けに警官キャラは良くないという理由で消えたらしいんですが、正直そんな風に感じる人いるのかなって思います。私はあのデザイン好きだったんですけどね。ビッグマックポリスのグッズ欲しいけど高くなっちゃってるんだよね。再販してくれないかな。ところで、ビッグマック指数って聞いたことありますか？ビッグマックが経済指標として使われているんです。国ごとの価格を比べて、この国の物価高い？安い？っていうのがわかるってことらしい。1986年にイギリスの経済専門誌エコノミストが経済指標の一つとしてビッグマック指数を考案したそうです。難しい経済の話をハンバーガーで説明できるってすごいですよね。学校の勉強でビッグマックが出てきたらちょっと楽しくなりそう。なんだかこんな話をしていたらマックのハンバーガーが食べたくなってきちゃった。ポテトも食べたい。ナゲットも食べたい。今は期間限定のニューヨークバーガーが3種類出てるし、これも食べたい。あれも食べたい。もう買いに行ってきます。じゃあ今日はここまで。またね。一緒に日本語を勉強しましょう。